トロちゃんがさ10分でさ8回眼球受けてるとこもちょっとみたい。ちょっと待てよ、破局か。 LINE の返事冷たいんだよね。じゃね、タイムはいないかも。ネバーランドを作ろうとしてる。嘘だろ、偶然だと言ってくれますなが。やっていきます。意外とうまくでしょ。ミニオンがたくさん多くて帰れないとかあるじゃん。うん、そういう時とかはミニオン全部処理したら一回帰ってテレポートで帰ってくるとか。うんうんうん。いつもより優しいのこれって。タワーに押し付けてる時はクズ。そうなの、そうなの。声かわいい子に優しい。いや声かわいいプラストロちゃんは白髪やん。シャルシャ白髪好きだから。これちょっとあれだね、ひいき目に見ちゃってるかな生徒。まあトロちゃんはひいき目に見るんだったらいいんですけれども、思考的には間違いないけど、スキルで示そったら、まああとはビルドの組順なんだけど、通常攻撃強いやつ、なんかリスナーさんとかにこの相手通常攻撃強いタイプって聞いて、クックからか武器からか、どっちか教えてもらってでもいいと思う。そうね、ティアマとか、多分ティアマと完成したらと思うんだけど、まあ、基本的に2個完成するとかなりの確率で勝てるんだよね、ピュアラって。でも1個このディバインスタンダラー、一人一人こんな密度でやるの。ただ序盤はそこまで強いだからみたいな感じで、ね、初めての授業だからこうなってる。安定さ、体験入学だからやっぱりそうなんですよね。そりゃそうだね、そりゃそうだね。了解です。これ感染おもろいな。やっぱなんか質問とかあるかな。この推しがいる状態のカスタム最高だね。なんかその DFM セロスを見てるみたい。にしたんですけど、楽天トロロさん、俺は応援してるわけよ。楽天トロロ、基本的にコンボピックジャングル荒らされてんのたまに。いやコミュニティとして素晴らしいよ。みんな同じぐらいの実力でカスタム終わったらワイワイですよ。ロルだなー。いや素晴らしいなー。うっかり買った。なんかちょっと顔がノーチラスに似てて分からなかった。明日さんってロルうまいのかって、このコメントパンしよう。こいつこいつ誰だこれ。これやばい、なんかやばい。え、なんかマウスにもうこびりついちゃったんだよこいつ。話したいのに離れないんだけど。え、なんだこれ。え、おい離れろお前。おい何こいつ。あれ、あ、いや離れた離れた離れた。あぶねえ、呪われたかと思ったわ。あぶねえ、あぶねえ。クト様行きましょう。え、ミット、何がいいかな。何なんだろうな。なんかね、サルさんに止められてた。もうビクターはいいって。宮北って話もしかして。いや宮北とは言ってなかったです。強いからもう忍者、忍者お前その中に突っ込まれてもテンパらなくなってる。どえすごい。え嘘だろ。最初弱いから。忍者が一番成長してんじゃねえか。まあクリタはちゃんと回ってみたらどのぐらい強くなるか。嬉しいな。いやもう一生ファームショックは実感してる。いや出てこい出てこい。6レベルまでは森から出ん、森まで森から出てこんでいい。本当に抜くレベ。ちょっと楽器崩壊してない。話聞いて、話聞け。お前ら黙って先生の話聞けよ。だから多分普通に。ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。緊張する。こう校長にラカン見られてるのか。新キャラ多いもん。下さん見て勉強しようかと思ったりだな。タイミングを信じになったらそれは難しいから。なんつった。タイミングを信じになったら勉強しようかと。あーもう一回言って。タイミングを信じになったらそれは難しいから。なるほどね、なるほどね。かわいいなこいつは。頑張れー、うん、帰ってきた帰ってきた。うわびっくりした。うわマジでなんか複雑な気持ちになる。クトちゃん VS トロちゃんマジ複雑なんだけど、なんだこれ。ネクサスとかどうでもいいよ。10人でマイムマイム踊って終わろうぜ。争うんじゃねえよ。でもちょっとわかる、ちょっとわかるよ。トロちゃんがさもう10分でさ8回眼空受けてるとこもちょっとみたい。もうぐちゃぐちゃになってて、トロちゃん見てみたい。マルがちょっと見えないかも。
もう車庫に一生願掛けてるドロジョン見たい気もするね。なあ、俺もう完全に喉やっちゃってる。やばいのよ。0時でさ、叫んだ日からもうずっと。そう、0時からだね。ギャッて叫んだところからもうダメ。なんかエースとってさ、なんか出そうとも思ってなかったのに、うえぇ捨てちゃった、うわぁだったから、なんか、使わない期間から出た声だったから。で、その後のね、安静にしてたんだけど、GTA がクソもろかったよね。酢酸カノンが。あれで、ちょ、クソ、クソ笑っちゃって、大笑いしちゃって。それでさらに壊した。いや、みんななんか、インスタとかでも言ってくれてたな。4階席までスタさんの声聞こえてたよって言ってた、みんな。4階席ってかなり遠いんだけどな。わお、すごすぎるよ、マジかよ。トロちゃんのことを褒める子は好きになっちゃうんだけど、これ誰で、これ誰がトロちゃんのことを褒めたのかな。神、神が褒めた。神か。お前ら、お前らにも聞こえてたよね。俺今お告げじゃないよね。俺にだけ聞こえたじゃないよね。トロロちゃんはよくやっています。見えてる。これ守りたいかも。守れないな。おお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 。パパ涙出ちゃうって。危ない音が。またまた。危ない、危ない、やめた。こんな声出させないでくれよ。どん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 終わってくって。壊れるよ俺の喉が。いいな、面白そう。ジージー、さあここから演説が始まります。バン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 バババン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 、オール入るブリタニア国営放送が始まります。人は平等ではない。ちょっと待って。どういうこと？漏れる1万円何これ？いいね。なんか投げ、まあ正直負けちゃったのは正直結果しかないと思う。なんかサミラっていうキャラのリスクの部分が出たなって感じ。はいはいはい。まあでも相手がうまくこんなことは選んでるシャルル。新鮮。おい、普段のシャルル見てみてえな。あとちょっと。これすごいブラートなんだね。スパルタ界見てみてえな。2年生の時ちょっと待って、俺システム終えてないんだけど。さあ2年生がいるんだ。実力で学年が変わんの。なるほどね、おもろいやん。あれはね、3年生はもうちょっとかなり高みにも上った人たちが10人集まったじゃない。ソロ級ダイヤモンドとか行ったらもう卒業なんじゃない。3年生になったら戦ってやるよ。その時はな、俺にかかってこいよ。なんで待ってるよ上で、ね、スタミナパンがさ、いいなんか体の周りにさ、たっけ壁がさ待ってるんだよ。2年で台頭かも。いや俺もずっと留年してるから、7年間留年してるんで。うんうん、あれ高いんだよな、1800。そうなんだ、レジェンダリー2本マスナガポイント。あ、そうだ、マスナガポイント。マスナガポイントさ、あれ何の程度だよマスナガポイント。行かない？溜まるとスキン交換してもらえる。生徒たちが長くロールをするために思考凝らしてるな。やりがいシステムだ。なんかソシャゲやってるやつ人にしか思い浮かばないシステムな気がするわ。忍者とシャルシだからこそ思いついたな。ログインボーナスでしょ。シャルカツする。うわー、ギター。どこ？クミホさん、ツイッチ。クミホさん、これか。クミホさん、すごいんだけど。聖母だったんだが。動きすぎじゃねってか。
ちょっと待てよ。反局か。LINE の返事くれないんだよね、Q が最近。爆発じゃね？あ、今いないかも。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ、待ってよ、待ってよ。ちょっとまずいか。なんだ今の。ネバーランドを作ろうとしてる？もう一回見てみるね。見たい。やばい、固まった。見たい。見たい、ボットの集団戦。誰かいい。ナイス。ナイス。さすが見たいよ。ウルちゃん、ウルちゃん。神、神いるじゃん。下見たいじゃなかったら神見よう。爆発！爆発！痛くなります。本気を出すまでもない。ナイス。なんだと？なんだと？嘘だろ？嘘だろ？偶然だと言ってくれますなが。大丈夫そう？大丈夫か？バクチピックプラス対面シビアっていうかなり刺されにくいことになってる。よし入ります。ナイスガンク。バードミッド、バードミッド OK、 バードミッドにいる。体験入店らしいわ、言い方悪いよ。大丈夫だよ多分。体験入学な。上見る、見えてる。マジでバンすんぞ、ボコボコにするぞお前。そろそろ帰ってくるかな。ナイスナイス、ごめんごめん、ちょっと行く行かない迷ってた。犬帰った。あーどこだ。本当に孤島だよな、ウケるよなマジで。孤島すぎんだろ。いかんよ一切ない。こんなん口数少ななるわ、喋ることねえもん。どういうスカイなのかしらと思ったけど、マジで孤島だな。どうする孤島だな。しょうがないんで、しょうがない、マジしょうがないよ。ゲーム性だから。こっちの画面めっちゃロールしてて笑った。なんだこりゃ。全然ちげえ。めっちゃ動いてる画面。何これ。いや強かったな。この人は何、この人、この人はなんか自分が上手じゃないってのも。この人は俺知ってんだよね。マスナガアカデミーでもちょっと名がある生徒じゃない？マザーのママ、釈迦のママ、多すぎだろ。ママが多すぎ、どういうことや。あーなんか、あーなんかこの人見たことあるな俺。え、マスアカで見たのかな。白髪違いじゃない、わかんない、ちょっと適当言ってるかも。白髪多すぎてマジでわかんねえや。それはマスダがどんな感じでやってんの？ないかなと思ったらめちゃくちゃ追って、なんかシュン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 とか言ってシリコンちょっと話したんだよね。タヌキがトラピをダメにしたって。いつも通りだ、もう見慣れたシャルでした。わかる。人生が一番楽しそうだね今。今の人生マジ楽しそうだな。